皆さん、ダイエットの鍵は肛門にあります。こんにちは、井上です。今日は衝撃的なタイトルだと思うんですけど、ダイエットの鍵は肛門にある。肛門にあんのって思ってる人も多いと思うんですけど、肛門になります。なんで肛門かっていうと、肛門の運動だったり肛門の周りの筋肉を司るのは骨盤底筋っていう筋肉があるんですよ。で、ここの筋力が低下してくると代謝が下がったり、お尻が垂れてきたり、あと猫背になったり、くびれがなくなったり、あとお腹がぽっこり出たり、腰が痛くなったり、尿漏れとかのトラブルにもなったり、もちろん足、下半身が太りやすくなるとか、さまざまなトラブルが起きるんで、出産を終えた人なんかは特にやっぱ一番こう骨盤底筋で伸びてしまうんで、そのまま筋力低下につながって、骨盤が自分の力で整える能力がなくなってきちゃって、そのままこう体質が変わる方とかも結構いらっしゃるんで、なんか出産直後太りやすくなった、体調がいきなり変化したなっていうのは、それは骨盤底筋が弱くなって、骨盤を自分で整えられなくなって骨盤が歪んで様々なトラブルが起きる。皆さん多分大丈夫だと思うんですけど、骨盤底筋が弱体化してないか皆さんでチェックをしていきたいと思うんで、ペンを1本用意してもらいたいんですけど、骨盤底筋がしっかりしてるかチェックしましょう。このペンをお尻の割れ目に挟んで、キュッと落ちないようにキープできるかどうか、多分これぐらいはできますよ。これがもしこうやって落ちちゃう人は骨盤底筋が緩い可能性があるので、今から紹介するエクササイズをやって骨盤底筋を鍛えていきますよ。まずここにペンを挟んだままキュッと閉じる。そうするとね、もうお腹まで引き締まる感じがあると思う。そのままこうやってジャンプする、こうやってジャンプする。これを8回いくんで一緒にいきますよ。カウントしますね。はい、1、2、3、4、5、はい、6、はい、7、はい、8、はい。これはもうね、あと2回ぐらいやりたい。挟みます、キュッといきます。はい、1、2、なるべく高く、3、4、5、6、ほ、7、ほ、ラスト、はい、 OK。 すごい、なんだろう、この辺全部が疲れ、ペンを挟んでジャンプなんてしたことないですから、ね、ないよね、はい、骨盤底筋を鍛えるっての重要ですから。ラストセット、はい、いきますよ、はい、1、2、3、4、しっかり挟んで、5、しっかり挟んで、6、7、ラスト、はい、 OK。 次は和式のトイレでうんちするときみたいな感じです。かかとがつくと難しい人はかかと浮いちゃっていいです。かかとつく人はかかとついた状態で、このままお尻の穴をキューッと締める。で、背筋をちゃんと姿勢正しくこうやって伸ばす。これでお尻の穴をキューッと締める。これをしっかり深呼吸しながら30秒間耐えて、締め続けます。数えます、はい、よーい、スタート。締めて、締める。これ難しそうですね。いや、締める、締める。深呼吸は常にもう繰り返すと。そうです。やっぱり締めてるから顔の表情もそういう風になっちゃうんですかね。確かに俺のしてる時の顔がバレるな、これOK。 しゃあ、ちょっと休憩します。ちょっと一番自分が疲れてるところをさすってあげてください。ちょっと俺足が疲れちゃった。オッケー。そしたらもう一回いきます、よーい、スタート。深呼吸をしながら、もうね、お腹までギューって閉じてる感じ。お尻の穴を閉じる。こう折れそうなのを我慢してる感じ。オッケー。しゃあ、次です。最後1セットだけいきます。足肩幅ぐらいに開いて、お尻をこうやって後ろに突き出して、このままお尻の穴をキュッと締める。キュッと、これで30秒間キープします。数えます、よーい、スタート。キュッと、この時もあれですか、深呼吸を。深呼吸します。これが一番お尻の穴が締められてます。動きがないエクササイズってのはまた新しいですね。これでもしんどいですよ。見
痛み以上にしんどいんだこれ。お尻の穴を締めて足にも効きますから。皆さん頑張ってください。OK! 以上になります。お尻の穴が締まる感覚とか分かんない人は分かんないかもしれないんで、やっていくうちにその感覚慣れてくるんで、それがしっかりこう自分で締めたり解放できたりする、これが骨盤底筋の運動になるんで、諦めないんでぜひやってみてください。これ骨盤の自分で整える一番いい筋トレだと思う。足も細くなるし、お腹も痩せるし、お尻もちっちゃくなるっていう、ね、いろんな効果もありますし、便秘とかこういう不調にもね、すごくいいアプローチができると思うので、ぜひ続けて綺麗になってください。このようにアピアランス TV では、今よりも綺麗でいたい、いつまでも若々しくいたい、そんな方々が増えてほしいと思ったらお届けしているので、よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは本日もご視聴ありがとうございました。なんとなく不調を感じてるあなた、ね。ここで言うのやばいです。キラハンガー、これがやったペットボトルのやつ、ちょっと実際疲れるかちょっと1分間やってみて。2、1、はい、 OK です。もしもし、タコちゃん、はい。めっちゃ綺麗に塗ってますよね。だから化粧水塗って、30秒経ったら膝を今度は片側に倒して、はい、楽しみにしてください。あ、どうした。